ガラシャは鶴姫と共に魔界に降臨する。ガラシャは鶴姫の忠誠を試すため王法理安房を呼び出し、鶴姫に安房を討ち取れと命じ、手傷を負っている安房は鶴姫に抵抗する側を追い込まれる。剣士喜一宝眼が安房を助けに入るが、安房やバージニアが介入したことにより喜一宝眼は戦いをやめその場を去っている。末高房がお市の方と対面していると滝夜叉が現れ、お市の方に同盟を提案する。真田大輔の前に現れた前田慶次と霧隠れ才三。ガラシャは朝比奈義秀に命じ、黒魔術軍を裏切った霧隠れ才三を始末しようとする。その際霧隠れ才三は真田大輔の実の姉であることが判明する。慶次は才三に助立ちし、大輔義秀と戦うが敗れ、慶次の魂は大輔に奪われる。戦場に舞い戻った喜一宝眼はバージニアと共に遊我王を倒す。安倍の生命が遊我王を救いに来るが、右手に宿る髭切丸を制御できず苦しむ。末高草を屈服させるために望月千代目を利用し、お市の方と滝夜叉は魔界水軍を持って高草を襲わせる。高草を救うため越智康成が現れるが、俵の東田が魔界水軍に加勢し、形勢は魔界水軍に傾く。窮地の高草康成を生命が助けに現れるが、高草は道山に不意を打たれ倒される。東田が一気に高房の魂を奪おうとするが、髭切丸の暴走で東田住友だけでなく安成までもが倒される。お市の方は高房の魂を手に入れるが、突如滝夜叉が裏切り高房の魂を奪って去っていくのであった。